これがないとはかどらん。今日はリモートワークなんか忘れてるんやってな。ほやほやこれ忘れてたら集中できんのやって。それがスリープアップ。これなんかというと、気になる生活音をシャットダウンしてくれる耳栓やで、一つに2セット入ってて自分好みのサイズ調整ができるんやって。集中したい時も静かに過ごしたい時もこれ一つで解決するで、周囲の音を気にせずに没頭できるんやぞ。本でシリコン製やで、耳も痛くならんし水洗いもできるし、いつでも綺麗。他のは詰めるだけで奥まで入りすぎてまうけど、これは手持ち部分が耳に沿う形でぴったり収まるんやぞ。飛行機でしか使えんと思ってたで、この耳栓はびっくりした。リクシアスリープアップはリンクからチェックしてみての。